球砲チャンネルをご視聴いただきありがとうございます。現在開発中の製品ナロベーターについて紹介します。時間のある方は最後まで見ていってくださいね。ナロベーターは国内で初めての狭いウネマのためのロータリーカルチです。最小上間は16センチを想定しています。玉ねぎや人参、ほうれん草、麦といったウネマの狭い作物での使用を想定しています。中でも玉ねぎと人参については多数の試験を実施しています。トラクターは13馬力から対応しています。ロータリーカルチは牽引式カルチにはない TTO の動力で一つ一つのカルチがしっかりと土を砕くことができます。回転場にはアッパー回転を採用していて土を前に飛ばしながら進んでいきます。アッパー回転にしたことでトラクターの運転もしやすくなりました。ロータリーカルチはゆっくりとした速度で作業するため晴天の回転場では遅いスピードに耐えられなくなった回転場の力が逃げる矛先を探して横ずれしてしまうこともありました。アッパー回転ではタイヤとは反対に回転するため後ろから圧迫されるような感覚が減り運転もしやすくなりました。またナロベーターでは上間を変更したり台数の変更が可能なため様々な形状で使用することもできます。平高ウネではセンターに1台を取り付けモグラディスクを両サイドに設置しウネの型削りを一緒に行っていました。ナロベーターのオプションについてはまず回転場ですが通常の3枚爪のタイプにコールターを取り付けた回転場もオプションで取り付けられるよう検討しています。またビリンタイヤについてもオプションで電動タイヤにできます。そして今までの牽引式カルチで使用していた様々なオプションパーツも取り付け可能です。ナロベーターは2025年に販売開始予定です。実演希望のお客様は球砲営業担当または球砲開発部までお問い合わせください。さあ皆さんもレッツトライ。